は金沢文庫です。ご協力お願いいたします。
のですね、確認し、チアリーをお連れの方がいらっしゃいますか？お願いします。松浦です。
をご利用くださいましてありがとうございました。車内にお忘れ物のないようご注意ください。